どうも頑張りマックス大西康弘でございます。でですね、要はポイントここなんですね。松本人志とかになってくるとですね、 CM の契約とかテレビの番組、レギュラー番組持ってますから、いわゆる企業ですね、大企業への説明が最優先なんです。これ吉本興業からしたら、ですね、松本人志がこういうことになりました、そうするとタウンワークとかいろいろやってますよね。ああいうそのスポンサーからすると、もうこれ完全に違約金なんです。これね、事実無根の記事を上げられようが、相手が週刊文春ですから、その時点でもうスポンサーからしたら激欲プンプン丸です。これめっちゃ怒ってると思います。どうしてくれるんだよ吉本興業さんというところで、これスポンサー対策で事実無根って言って時間を稼いでるに過ぎないっていうか、もうあのこの先ですね、もうどう考えてもあの吉本興業にとってプラスな情報なんて出てこないです。っていうのはこちらです。今は LINE の時代になってます。 LINE というのはまさにこの小沢とですね、この被害女性の A 子さんや B 子さん、あるいはその他の女性との小沢がやり取りした LINE が全部残ってるわけですね。でさらにスマホというのが今あって、これ8年前はどうか分かりませんがね、これスマホを回収するとその人が何月何日にどの辺にいたっていう位置情報が全部分かるんですよ。これまあ今回の件は関係ないですが、刑事事件の場合は今スマホを没収して、何月何日何時何分にどこにいたっていうのも全部スマホで調べることができる時代です。まあもちろん警察がやらなくても、その居場所のことについてはできるようになってますね。で動画だけじゃなくて、まあ、写真もそうですが、まさにスマホがあるから今簡単に証拠が取れるんです。だからいわゆる内緒事できないです。これね、おそらく週刊文春は動画とか写真も持ってると思います。クッションもこれ、まあとりあえず出してみて、吉本興業や松本人志がどのような反論してくるのかをチェックしたに過ぎないと思います。でこの証拠に関して、もちろんね、裏付け取材めっちゃやりやすくなってます。週刊文春の今回、まあこのね、記事を書いている編集長の、武田聡君ですね、ここに出てますけども、編集者武田聡君、この雑誌の責任者ですけども、まあ、武田聡君が僕をですね、今から18年前、もうほぼ20年近く前ですけども、取材をして NHK の不正について、彼が週刊文春で関東8ページですね、取り上げてくれたわけですね。で、一緒に取材をやったのが中村龍太郎さんというですね、僕よりもちょっと上の3つぐらい年上かな、中村龍太郎さんとこの武田聡編集長、当時19年前から僕を2人取材してくれてですね、今 NHK の集金に今年でなくなりましたよね。 NHK のこの委託会社の集金人が今年の9月末をもって廃止されてるのも、地道な活動をこのように僕や週刊文春の人たちも繰り返しやってきたことが影響してるんですよ。もちろん時代はテレビからインターネットへと、どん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 国民の皆さんが情報を取るのがテレビじゃなくてネットになってるんですね。で僕これ一昨日ぐらいからこの松本人志に関する、このに関する、まあ、YouTube を見ていってるんですけども、まあほとんどの人が、ほとんどテレビでは報道されてないようですね。テレビはちょっと様子見ですね。ただネットの方でこの記事をですね、やっぱりこう話題にしてですね、で僕のこの YouTube 自体も切り抜いて、全然切り抜いていただいて構いません。どんどん拡散してくれてます。これインターネットの方がやっぱり強いから止めれないです。今日頑張りマックス